今日も怒っちゃった。いつものおむつじゃないって泣いたの。いつもと同じだよっつってんだけど、それでもダメで、確かに今回ミッキーの絵が描いてなかったんだよ、おむつに。多分それだったのかもしれないんだけど、だって自分で選ばせればよかったんだよね、袋からね。もうそっからスイッチ入っちゃって、もう何にも履かないって言っちゃってさ、で最終的にリビングにおもらしもしちゃって、だからもう自分で拭けって言っちゃってさ、そしたらもっと泣いて、いやそう自分で拭けるわけないの、1歳だから、私も分かってる。でだけどもうほんといっぱいいっぱいで、そんなこんなんしてたらご飯もおえつしちゃうしさ、そんな泣いてる時にさ食べさすんじゃなかったなって。歯磨きももう嫌々になっちゃって、でもそんなんだったらもう虫歯になるよとか言って虫歯になるとかね、そんなに言ったってね。でも夜寝かす時間もさ、いつもより30分も遅れてさ、もうどうすんの明日起きれなかったらみたいなこと言って、絵本読まないからもう寝ろっつってさ、30分ぐらいね遅れたっていいのにね。なんかこう後々になると分かるんだよね。はあ、また明日も頑張ろう。